小賀春市小賀春市11月17日から1951年8月4日は、明治末期から昭和にかけて活動した、日本の実業家。主として、炭鉱業を手掛け、松島炭鉱会長や第二本炭鉱社長を務めた。佐賀県出身。小賀春市は1882年11月17日、佐賀県の松尾御左門の三男として生まれた。 少年時代から神道と歌われ、中学校を出ると上京して、東京高等商業学校で学ぶ。そこで同じく上京していた佐賀の小賀全米の長女夫と知り合い、全米にも気に入られて、1901年に小賀家の婿養子用士となった。小賀家は、伊丹屋、深川家と共に、江戸時代より続く佐賀の不詳で、江戸期には御副省として御用商人を務めていた。 明治になってから当主の全米は両外省を開店、さらに1885年1月には小賀銀行を設立し頭取りとなった。春市が小賀家に入った当時はこの銀行業以外にも炭鉱業なども手掛けていたが全米はこれらの小賀家の事業の中から長崎県の松島炭鉱を春市に任せた。1906年のことである。松島では 江戸時代より最短が行われていたが、明治初期にはほとんど廃校となっていた。1885年になって、三菱合司会社が松島を調査し、翌年より採掘を始めるものの、出水量が多く2年後には廃棄した。小掛は、この松島炭鉱を取得し、1905年第1鉱、1910年第2鉱、1912年第3鉱と、 開発していった。こうした中で、石炭の一大市場である長崎進出を伺う、三井財閥の目に留まり、松島炭鉱を三井の資本も入れて開発することとなった。提携に伴い1913年1月、三井鉱山の冒険会社として、松島炭鉱株式会社が資本金200万円で発足し、小賀春一は、同社代表取締役会長となった。 観光は同社に引き継がれてその後も採掘が進み、1916年には第四項も開発された。長崎では他に長崎伝統も経営した。同社は1889年に設立された長崎市の電気事業者で、設立時より長崎18銀行の関係者とともに小掛けも関与していた。長く18銀行関係者が経営していたが、 1912年7月、小賀が代わって長崎伝統の社長に就任。さらに株式を買収して、小賀のグループで株式の過半数を抑えて経営を掌握した。長崎伝統に乗り込んだ小賀は、積極経営で供給拡大に取り組み、不審であった同社の経営を立て直した。 長崎伝統は1914年にガス会社の九州ガスと合併して長崎電気ガスとなるが1916年5月に福岡市の九州電灯鉄道に合併された合併で長崎電気ガス社長から九州電灯鉄道の取締役に転じその後1920年5月までこれを務めている炭鉱業において三井と提携して時間的にも資金的にも 余裕を得た小川、長崎以外への進出を図る。まず1914年、常磐丹田の高萩、秋山航空を買収して、茨城炭鉱を設立。1916年には、山本城太郎の勧誘で、本山炭鉱を設立して、社長となり、山口県宇部の炭鉱を経営し始める。翌1917年2月には、 常磐丹田の磯原コーを買収し磯原丹、鉱を設立、5月これと茨城丹鉱を統合、7月、さらに本山丹鉱と合併させて第二本丹、高株式会社とした。12月には常磐のサムスン丹鉱を合併し、他に平コーも買収した。1918年2月、第二本丹鉱は増資により、資本金1000万円の会社となり、 9月には東海炭鉱を合併して常磐炭田での勢力をさらに拡大している。松島炭鉱でも1917年から1918年にかけて第一次世界大戦中の後継期を背景に好業績を記録したが、大戦終結後は急速に業績を悪化させ1922年により無敗に転落した。大日本炭鉱も同様で、 一足先に1920年には無敗となった。このため拡大を続けてきた第二本炭鉱の事業は縮小へと転じ、1921年に常磐平良鉱区と山口の本山炭鉱を旧山、ついで三井鉱山、三井物産に対し債務整理のため常磐湯元、平良鉱区を譲渡した。こうした炭鉱事業の不振により、 多額の融資を行っていた小賀家の小賀銀行は先行き、不透明と見られたことによって発生した取付騒ぎに巻き込まれ1926年5月に休業し、そのまま再開することなく1933年に解散してしまった。1929年6月25日、長崎松島炭鉱で第三鉱が水没し、副鉱長以下42名が死亡する事故が発生した。 翌7月20日、小川、松島炭鉱株式会社の会長を辞任している。一方、社長に泊まっていた大日本炭鉱王は1938年に、南俊治、菊地博士、ミラと提携し、増資を行ったことでようやく1割の配当を復活した。2年後の1940年、小川会社を二等工業機船の竹中治む。 岩川義助二条として第二本炭鉱から退いた。第二本炭鉱撤退後は、中小炭鉱のために活動し、1940年8月上磐石炭株式会社社長となり、翌年には東京、仙台の石炭統制組合理事長に押されて、太平洋戦争中から戦後にかけて、石炭増産に尽力した。1948年に、 病気のため上磐石単社長職を専務に譲って会長となるが、それも翌年に辞任している。その後は、菊池博美に迎えられて、茨城県高萩市の防海団公株式会社の社長となった。そして、高萩で余生を過ごし、1951年8月4日に死去した。満68歳没。ありがとうございます。